ろ。2023年、あれ、絵が小さくなる。2月4日土曜日午後5時の日刊生放送です。なんとなくこう始まり方をもうちょっとかっこよくできないかなと模索していまして、音楽がシュッて始まりまして、鐘が鳴って、それから日にちを言うというような形でやっていました。ここでスッと画面がぐっと小さくなって、この絵に収まれば綺麗だったんですけども、なかなか操作性が難しい、これはですね、こういうところは生放送でこういう部分を見れるのはやっぱり待ち構えて見てる人じゃないと見れないということですね。今目玉マークが一つ少なくとも一人の方が見に来たから、もうちょっと中のネタに入っていこうかなと思うんですけど、もうねあんまりねいろいろ言ってたもんですから、こういう動画がありました。あのですね、ある映画に出てきた車ですね、それを自分で、まあ、作ってしまった、まあ、それに憧れてっていうかね、かっこいいなと思って、これは神戸新聞に出てたんですけども、早速見ていただきましょう。これはね、グレーのネクタイ、茶色のスーツ、お似合いですね。ありがとうございます。やっぱりネクタイとかね、見てる方見てくださって、この辺じゃなくってね、これですよ、絵がね、こういうのが車の中についてまして、この形ね、これが街の中を走ってます。だからなんかの映画に出てきたね車なんですよね。それが神戸市内を走っているという、この両側のドアがガーッと開いてね、あ、これ答えがもう出ましたね。で、ここにこう、何年、何月、何日、え?っていうスイッチ類が入ってると。これが、テロリアンっていう車。次元移転装置をはじめ、細部まで再現されている。ということでね、凝り性の人は凝り性ですよね。この車に乗って、これが公道を走れるんですよ、ちゃんと手続きしてね。で、こうエネルギーがビューッと集まってきてですね、ナンバープレートも取得しているため、日本の公道を走らせることもできる。ということですよね。いいですね。さてですね、こっちの方に画面を返していただきまして、私の顔がですね見えてですね、ここまで来たらやっぱりあれを見ないと。あれっていうのはやっぱり元の映画ですよ、バックトゥザフューチャー、どんなだったかな、それの一番いいところですね。これは準備いたしておりますので、では早速ね、見ることにいたしましょう。こちらの BGM をちょっと止めといて、ね、ひっくり返しをしましてついにデロリアン、ミッチー博士登場。いいね、こういうヤジはいいですよね。もうちょっと前から行こうかな。ミッチー博士、デロリアン。では、参りましょう。音をもうちょっと上げようかね。車に愛犬アインシュタインが乗ってると。
デロリアンは消えてしまいましたっていう話ですね。時間移動が実現した瞬間ぴったり時速140キロだ。なんかナンバープレートだけ落っこちてる。アインシュタインが消えたんじゃないか、ね、消滅ではない。アインシュタインも車も無事に存在しとる。特にどの時代にと尋ねてくれ。我がアインシュタインは世界初のタイムトラベラーになったんじゃ。アインシュタイン、愛犬アインシュタインは未来を送った。と言ってもわずか1分間、1時21分0秒にこの場所にもう一度戻ってくる。待ってよドク、テロリアンをタイムマシンにしちゃったの。どうせ作るならかっこいい方がいいじゃないか。いいですね、こういうセリフ。ダメッね、デロリアンがね、またね、戻ってくるわけですよ。いやまあ、私の生放送ですが、何でもかんでもやりたいことをやりたい放題、言いたい放題で、私のクリス、あの、第2部はですね、いつもクリスチャン新聞、タイムスリップで、さっきデロリアンがピューンとね、100走ってですね、すごいエネルギーをもらって、走って140キロに達したら、未来へ、ピューンと飛んでいってしまった。で、過去に行くこともできるんですかね。これ、ね、映画のタイトルはバックトゥーザフューチャーですけど、私のあれは、フューチャーにバックトゥーするんじゃない。だけどね、考え方っていうのはね、日本のことわざでも、オンコチシンっていうのがあって、古きを尋ねて新しきを知ると申しましてな。結局その、これから起こってくることをどういうふうに最善に迎えようか。ね。未来を最善に迎えようか、状況はこうなってるけど自分はどういうふうに対処することが最善であるかっていうことを考えるには恩子なんですよ。古きを尋ねる、そうすると新しきを知るで、一番適切な対処方法っていうのがね、やっぱりこの歴史の教訓ということに学ぶことによって、まあ、知られてくる、そのことを恩子自身というふうに言いまして、またこう歴史というものがこう鏡に例えられる、今日本の社会なり世界がこういうふうに動いてるっていうことがね、その歴史ということを紐解けば鏡に映すように今の状況の持ってる意味っていうことがね、見えてくるんじゃないかって。昔の人は偉いですよね。そういうことに気がついて歴史ということをしっかりやらないといけないですよっていうことがあったわけですけど、まあクリスチャン新聞タイムスリップも、まあそういう意味合いを持っておるということなんですね。そのただ単に懐かしがるっていうことではなくって、これからどうしていくかで、まあいろんな歴史を研究してる人がいますけども、まあキリスト教、特にクリスチャンね、まあ福音派周辺、クリスチャン新聞の60年代、70年代、80年代、90年代に載ったことっていうのは、割合示唆に富んだことが、私は具体的にクリスチャン新聞のタイムスリップを紐解いてみて、あるなというふうに思ってますので、その中の面白いエピソードですとかね、情報っていうものを、私なりの切り口で皆さんに、まあ毎日毎日第2部としてお伝えしてると。それでね、毒博士みたいにね、毒のあるトークっていうわけじゃないですけども、いいですね。もっぺん見ましょうかね。あれ、なんか、インパクトのある、ね。ちょっと待って。なんか今ね、いらない音が鳴ってますね。さっきのバックトゥーザフューチャー、ね。これ、まあ、ただ見るだけでもいいじゃん。こういう感覚的にはこういう感覚ですよ。
ね、背広姿は紙幣の夏目漱石にも似ているよ。まあこんなに褒めてくれてもね、何も出ないですよ。もう本当にね。タイムスリップするわけだ。で、時空を超えて、と、この驚きの表情、人間のね、好奇心とかね、を知りたいというこの欲求ですよね。いいね、こういうふうに子供のように喜ぶっていうのはね。で、もっぺん車がですね、戻ってくる。あれ？車が戻ってくるシーンが。もうこれ、1秒単位で仕込んどかないと、本当は綺麗だね。絵にならないよね。タイムマシーンに改造したの？If you're gonna build a time machine into a car, why not do it with some style? Besides, the stainless steel construction. 私もね、デロリアンが欲しいなっていう感じですね。スリップして止まるわけですよ。いいですね。こう感覚的にはね、こういう感じでね、クリスチャンシームタイムスリップしたいなというね、なんか古色焦然としたっていうよりも。なんかこういう風にこうシャパシャパシャシャシャパっていうような感じでやったらね、面白いかなという風に、まあいつもやってるわけでございます。それでね、まあ一番最初にその神戸新聞に載った自分もデロリアンを作っちゃったっていうこの話をね、出したんですけども、こういうそこからこう連想で他に見つけた動画でこんなんがあったんで、ちょっと待ってよ、あれ消えちゃった、準備してたね、動画がね、一つね、あれなんかこれ、あ、これ、これがね、だからさっきのドク博士のデロリアンをタイムマシーンに改造しちゃったっていうのと同じような発想。向こうの連中ってなんかイカれたこと考えてるよねという写真がね。これ何かというとね、パーマ屋さん、パーマ。美容院。で、どこにでもある美容院にあるパーマの装置なんですよ。頭に女性が被ってね。これが、元祖のパーマの装置で、これがですね、どこから来てるかというと、煙突から来てると。うん。ハンドヘルドヘアドライヤー、1920年。これは、1890年にフランスのスタイリストが作ったけど、ガスストーブの煙突に取り付けられた、ガスストーブの煙突からここに来てると。まあ、この写真はそれじゃないみたいですよね。もっとこれ専用に作られたやつみたいですけども、極色の。で、これの元々はガスストーブの煙突から頭のところにつないで、頭の髪の毛を温めて、自分が思うような髪型にすると。まさにデロリアンをタイムマシンにしてしまうっていうのとね、同じ発想ですね。そういうこう、イカれた感じの写真。これなんかちょっとあれですけども、これはまあ、元祖、ね、なんて言うんだっけ、ルンバくんですね。これ何年なの？元祖ルンバ、1959年だって、まあ新しいよね。それから、まあこういうね、こう、駐車場に車をバーっとみんな止めて、広場に止めて、で、ここに映画を映した。野外なんですね。外なんですね。で、音声は、これオープンカーだから、バーッと鳴ってる音が聞こえるし、こう、屋根のある車でも、FM ラジオかなんかで飛ばすんかな。そういう、これがね、昔の自撮り写真でしてね。昔の自撮り写真。
今自撮りって言うたらスマホをバーッと伸ばしてカシャッとね腕を一生懸命伸ばして撮るのが、これはこの大きいカメラを、カメラ装置をこうやってそれでね、写し方がね、あシャッター速度は遅いしかなりかさばるしね、どうやってこうシャッターを押したどうやってシャッターを押したって書いてたような気がしたんだけど、書いてないね。まあこういうふうにホールドもしっかりしてなかったら、だから自撮りってでもこの写真結構ね珍しい写真だと思うんですね。そういうまあ雰囲気ですよ、雰囲気ね。今の自撮りってのはこういう感じでこういう感じでね撮るわけですけどね、こんなこうやって持たないと、2人か3人がかりで持てないとカメラが持てなかった、それでも自撮りをしようという人たちがいたというね、そう、まあ、面白い写真ですね。デロリアンをタイムマシンに改造してしまうというような、まあそれと対通するようなまあ趣ですね。なんかもう本当に取り留めない話です。もう土曜日ですから、もう土曜日ですから、私のもう言いたいことをね喋ってということにしよう。で第2部に行くわけですよ。第2部がねまた地味なネタなんですけど、その非常に広がりを作れるネタっていうのがありまして、1981年の2月15日号かな、何日号かな、1月25日号、1月25日号で、まあネタとしては地味ネタなんですが、その非常にこう広がりを持てるネタですよっていうね、そういうネタ性ですけども、お見せしますと、パッと開いた記事がこれですね。やっぱり似てる博士に危ないね、あんな徳博士みたいに似てたらね、何やりだすかわからないよね。タイムマシン作っちゃうかもしれない。いや、それタイムスリップをやってるわけじゃ、タイムマシンじゃなくって。宣教師裏付ける貴重な資料、日本の賛美歌展開く。ね、この写真も日本の賛美歌展ということでね、熱心にこう展示物とかガラスケースの中を見ってる人がいるということですね。そして見出しが宣教師後付ける貴重な資料、日本の賛美歌展、日本の賛美歌っていうところがねポイントですよね。英語のとかじゃなくて、ラテン語のじゃなくてですね、日本の賛美歌展っていうのにどういうものが出たかということですね。ですから当然のことながらね、プロテスタントだけじゃないわけですよ。だけど明治から、だから本来はキリシタンの時代からやるべきでしょうね。キリシタンの時代に歌われてたカトリックの聖歌、それから隠れキリシタンのずっと守ってきた歌っていうのも当然入るべきでしょうけども、この展示会ではそこまではちょっと視野に入れきれなかったっていうことですかね。明治から大正昭和にかけての珍しい賛美歌聖書などを集めた日本の賛美歌展、これが新宿の紀伊国屋書店で開かれて好評であった。好評だったってのはクリスチャンの人が来ただけじゃなくて、世間の人がいっぱい見に来た。だから皆さんやっぱり関心を持っているっていうことですよね。日本の文化っていうことが非常に日本に根付いているということですね。日本キリスト教賛美歌委員会が紀伊国屋と協力してやったんだって。で他にもそういう賛美歌を収蔵してるここで喉がちょっとかすれてきても、それでも声を振り絞ってやるという、上智大学聖三木図書館、日本キリスト教文化協議会中央図書館、そんなのあるんですね。青山学院大学図書館、関東学院大学図書館などの貴重な収蔵品。あとね、天理大学とかに借りたらね、カトリックの関係のものが借りられるのにね。
で内容としては、展示内容としてはクリスチャン新聞の記事によると、あのこういう教団教派団体の聖歌賛美歌で書かれているのが、カトリック聖公会一致教会。一致教会っていうのはあれかい、あの海岸教会から始まった公会ね、公の会が一致教会になって日本キリスト教会になった、その一致教会なのかい、その時代に出された賛美歌っていうことなんですかね。それから組合教会、それからメソジスト、バプテスト、救世軍、純福音系っていうのは、戦前の純福音っていうのはね、あの戦後のパウロ朝四義のことじゃなくって、ホーリネス系ですね、いわゆる。それを戦前は純福音って言うとったわけですね。だからここに出てるのはみんな戦前の話ですね、おおむねね。そういうふうに、カトリック聖公会、一致教会、組合教会、メソジスト、バプテスト、救世軍、純福音系と広範囲にわたって網羅された50点余りの展示品と解説される。だからそんだけ日本語で編まれた、キリスト教の聖歌集、賛美歌集っていうのがあるっていうことなんですね。ね、東方正教なんか名前がなかったね。なんか下調べの時はちょっとあったような気がしたけど、日本宣教史を賛美の側面から振り返ることができる。ね、日本にどうやって、まあ、キリスト教というものが布教されてきたか、広がってきたかということを歌われてきた賛美歌ということから振り返る。だ時代の雰囲気っていうのはわかるじゃないですか。で、日本の近代音楽や文学の発展に、賛美歌というものが大きな影響を与えた。ね。それから、文語体の聖書っていうのは、大体その明治時代とかの文学者っていうのは読んでて、彼の作品にそこはかとなく影響を与えてるって言われますけど、また戦後であっても聖書を読んでる作家さんっていうのはたくさんおられますよね。大江健三郎さんなんて、はっきり言いませんけど、非常にやっぱり聖書の思想考え方っていうのにね、影響を与えられてるような感じがしますよね。で、賛美歌聖歌もまたしかり、そのことがよくわかるように解説された解説パネルというものも展示されてて、会場には辻弘氏制作の国産パイプオルガンも出品された。あ、日本でもパイプオルガン作られてますよ。で、演奏されて注目を集めた。これはちょっとね、ステマじゃないですけど、辻さんが作ってるパイプオルガンって広告で時々出るから、サービスで載せたという側面もあるでしょうね。また、同時開催なんだ。キリスト教ブックフェア。キリスト教ブックフェアっていうのを賛美歌展と同時開催して、キリスト教書、それから賛美歌カセット、宗教音楽レコードなどが展示即売された。昨年に引き続いて行われたこれらの催しは今年も各地で開催される、各地で開催されるね。東京新宿の紀伊国屋だけじゃなくて全国でやりますよっていうようなね、ご案内が載ってるわけですね。さて、残りの5分ですけども、私がもうひらめいたことをひらめいたごとくやろうというのがこの日刊生放送で、コロナの前の年にね、カトリックの教皇が日本に来て、東京ドームとか長崎の野球場とかでね、教皇ミサっていうのをやったわけですよ。で、私がさっきのその賛美歌展っていうのを見てね、こうパッとひらめいたのが、教皇ミサの時にですね、まあカトリックの賛美歌っていうのはあるわけですやん。非常に伝統的なものね、ラテン語で、礼拝ミサっていうのはやる。そういう時代からいろんな国の言葉でということになって、
で教皇ミサが来た時に私そのライブをこう実際に見てましたら非常に注目すべき現象があってそのプロテスタントの賛美歌っていうかねしかもこう新しいやつですね新しいけど割とポピュラーで誰にでも親しみやすいような曲をさりげなく教皇ミサの中に持ってくるしかもこの教皇さんの説教ですねで説教のための聖書、うん、の中身に即して、それでこうプロテスタントのしかもこの福音派系統っていうかねしかもその中でもちょっとカリスマ系の方からわーっとこう誰が作曲したかわからないけど歌われるようになって親しまれてるでカトリックの人も親しんでるっていうことなんでしょうかそういう歌ねで私これ聞いた時にあこの歌使ったんだと思ってねすごいね感慨を覚えたそういう曲がございましてこれがあの聖書の朗読があってでこの説教のために教皇が説教団に移動していくときにこの曲がパイプオルガンで奏でられる、ね、でこれはこの曲を聴いていただけばね私が言った趣旨でこの曲が何であるかということはねこれねパッパーと誰か操作をカメラの操作を別の人がやってくれたらもっとスッスッと行くんですけどあーじゃあこれですよ私が狙ってたのはこれでこれから教皇さんが説教ですよじゃあ教皇ご移動くださいということでねこの曲聞き覚えがありますでしょうかだからこれカトリックの歌集の中に入ってる曲ではないですねうん、でこの歌詞は神の国とその義をまず大事に求めなさいそうすれば全てのものは与えられますそういうこのイエスの言葉に曲をつけた非常に素朴な曲ですねこの曲に乗って教皇は説教団の方に進んでいくとそういうしつらえであったわけで私それ見たときに非常にこのなんていうかな感慨を覚えたっていうことですね El que hemos 一番最初はこれラテン語で話してんのか英語で話してんですよねそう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 ということで、あの、神の国、そういう賛美歌も誰が作曲したかということもね、なんか音楽家が、あ自分が作りましたっていう世界でもなく、本当にこう、ポピュラーソングとして歌われた歌、フランチェスコっていう名にふさわしいっていうかね、野に咲く草のような、花のようにね、そういうものを好んだフランチェスコにふさわしい、曲その人が今から聖書のお話しますよっていう時に使われる曲としてこの曲使われたっていうのがねなかなかこれねもっとこうこの教皇ミサね面白い映像がありまして皆さんと一緒にと思ったんだけどもう30分ね来てしまいましたんであんまり盛りだくさんやるとねあーなんかねだけどちょっと音だけでもなんか入れとこうか。これなんてはもうカトリックの方の曲ですよね。ちょっと待ってよ。これね、今ね、いい絵があってね、こう入場してくるときに、ちょっとここだけ見せよう。私ここ見せたいと思ってたんだ。たまたま出たから、見せたかったこれこの絵ですよ聖書を高々と掲げて
聖書持ってる人はお辞儀なんかしないわけだ、うん、ですからこれ私が言いたいのはルターの宗教改革の意義ですよ。ルターは聖書の御言葉に変えれということでね。でこの教皇ミサにおいても聖書の御言葉が読まれて、でその聖書の御言葉は何と言ってるかということで教皇が語ったということですよね。うん。だからルターはそうあるべきだということをまあ主張したわけで、ミサの形なんかもルターの時代は改宗にお尻を向けて向こうを向いてラテン語でごちょごちょ言ってる、まあ日本の仏教のお経みたいなもんですよ。なんかありがたいもんなんだろうけど、おまじないみたいなもんでね、霊言新たかなんでしょうけど意味は全くわかりません。そういう、しかも向こう向いてやってるね、坊さんがバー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 ってやってるの同じですよ。そこからルターは聖書にはっきりとね、神様の御心が書かれてるんだから、それを日本人なら日本語で読んでまた日本語で語る、ね、そういうことが行われる礼拝、そして神様への感謝というものを捧げる賛美歌っていうものがあるんだということで、宗教改革は礼拝改革であり賛美歌改革でもあったわけですよね。それから聖書というものがいろんな国の言葉で翻訳されて読まれて説かれる、そういう状況、まあルターという人は大きなファクターとして出てきて、だ教皇ミサっていうこともルターの宗教改革がなければこういう形で行われるということは、こう歴史の大きな太い流れとしてはありえなかったということですね。私神戸ルーテル神学校の出身ですから、非常に強調しているわけです。ルターの果たした役割ということの意義をですね、改めて説いたんですね。それでお聞きになっているあなたに、天地をお作りになった誠の神様からの豊かな祝福と守りと導きがありますようにお祈り申し上げつつ、今週の生放送すべて、筒がなく、いろいろあったけど、筒がなく終了します。2分ね、超えちゃいましたね。S さん、教皇が講談に向かう曲を聞くと、無人島キャンプの夜のキャンプファイヤーのメッセージの時を思い出した。なんだこれ、あのコメントですよね。それから、背広姿は夏目漱石に似ている。やっぱり似ている博士にね。デロリアンをタイムマシーンに改造してしまう毒博士。ね。皆さんのパソコンのディスプレイをタイムマシーンに変えてしまうクリスチャン新聞タイムスリップのミッチー博士、ついにデロリアンミッチー博士と、で一週間ありがとうございましたというね、 Y さんの代表挨拶がありまして、そういうことでね、また来週もバシッとやりますのでよろしくお願いします。それでは失礼いたします。ちょっとね、長くなってしまいました。